はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、お腹を引っ込めながら二の腕を細くできるプランクを紹介します。たったの1分です。1分ですが、1分間止まっといてほしいので、もし最悪ね、落ちた方はちょっと休んでまたね、プランクに入ってください。一応最後の1分までやりきってもらえたらと思います。ではまずプランクのやり方を紹介します。まずプランクのポイントは、脊柱に効かすか腹筋に効かすか、そこがまず重点があるんですけども、猫背の人は脊柱が弱いので、このようにお尻を少しね、上げてもいいです。この腰を少し反らしてもいいです。反り腰になって骨盤が前傾している人は、脊柱をもっと強くしてしまうと、もっと姿勢が悪くなってしまうんで、できれば腹筋に効かせてください。その場合は腰を高くして腰を丸めた状態でプランクです。これが腹筋に効かすポイントです。腰を丸めておく、ここですね。腰をしっかり丸めた状態で腹筋を締めたままでキープすると、脊柱よりも腹筋に効きますので、そのようにやってもらえたらと思います。で、女性はですね、子供を産むために男性よりも骨盤が前傾してます。女性は骨盤が前傾しているので、お腹に赤ちゃんが入った時に姿勢がうまく保てれるように下半身ができてますので、よりしっかりね、お腹を締めないと骨盤がまっすぐになりません。なので、しっかりお腹をギューッと締めて、腰をしっかり丸めてください。男性はそこまで意識しなくても、大体骨盤まっすぐですから、ちょっとお腹に力入れるだけで腰が丸まると思うんですけども、女性はしっかりね、骨盤が前向いちゃってるんで、しっかり腰を丸めて、骨盤をまっすぐに刺した状態でプランクをする意識してください。ではそこでですね、二の腕も効かす方法なんですけども、通常このように肘をつくんですが、今日はこのように肘をつきます。横から見るとこういう感じです。手を内側に向けてプランクしてください。これを1分間キープしていきましょう。この状態でキープすることで二の腕に効きますんで、女性はこのプランクがおすすめです。もちろんお腹引っ込めたい男性もこのプランクやってもらえたらと思います。はい、では今から1分頑張っていきましょう。ポイントは腰をしっかり丸めてください。で、肘は内側向けて、では行きます。はい、腰しっかり丸めて、上げすぎず下げすぎず、腰しっかり丸めてまっすぐです。この状態で1分です。だんだん時間が経つと、お腹締めていることが辛くなって腰をこのようにね、反らしたくなるけど、しっかりお尻とお腹を締めてください。これでキープです。できるだけ落ちないように、残り30秒、少しね、二の腕が辛くなってくると思うんですけども、頑張ってください。とにかくお尻を締めて腰を丸めます。お腹をしっかり締めてキープ。残り10秒、9 8 7 6 5 4 3 2 1。はい、 OK。はい、お疲れでした。皆さん1分間お疲れ様でした。お腹をしっかり締めるとね、体がプルプルプルっと震えるんですけども、震えた方がしっかり効いてます。力を抜くと体は楽になるので、プルプルしません。力が入ってるほどプルプルします。なんで、お腹をね、引っ込めたい人、二の腕を締めたい人、今みたいに同じプランクやるのでも、自分のね、条件に合ったプランクを見つけてやってもらえたらと思います。プランクもやり方によってはね、すごく効かしたり、負荷を上げたり、脊柱に効かしたり、腹筋に効かしたり、いろんなパターンがあるんで、ただね、肘ついて止まっとくだけっていうプランクは実際ね、やらない方がいいです。どこかに意識をしてプランクをしてもらいたいと思います。よくプランクチャレンジとかね、ありますけども、普通に体をまっすぐ伸ばしてプランクしても、それはだんだんとね、やっとく時間は長くなっていくと思いますけども、できるだけ楽に長くしようという意識が働くので、ただね、長い時間プランクをしても意味がないです。とにかく自分に合った負荷、自分に合った意識をしながら、短い時間で効くように意識してもらえたらと思います。今日は二の腕にも効くお腹引っ込めプランクでした。やった方はグッドボタンやコメント待ってますんで、あとはこういった動画の押してねとか、そういった方はぜひぜひコメント待ってます。今日もご視聴ありがとうございました。